ニューエデンニュース、あなたをちょっと助けたい。ミルドット魔法ショップの提供でお送りします。こんにちは。ニューエデン各地で起こる様々な情報をお届けします。まずは常冬の村で行われた寒中水泳大会についてお知らせします。凍った湖の氷を叩き割ってスタートし、約100メートルある湖を10周するという寒中水泳大会。今回は10人の参加者たちが集まり、一斉に飛び込んでスタートしましたが、3周目時点で半数が脱落しました。5周目ではさらに3人が脱落し、過去最高到達地点である8周を超えるものは出ないかと思われましたが、残る2人が身を寄せ合いながら進み、過去最高の8周半まで到達しました。2人はほぼ同時に気を失い、待機していた救助隊に救出されました。今回も完走者は出ませんでしたが、協力し合って進む2人の友情に胸を打たれ、湖には歓声と拍手が鳴り止まなかったそうです。ゴール時のファンファーレ担当の奏者が、二人の友情に思わずラッパを鳴らしてしまいました。私の中では二人の同時優勝です、と健闘を称えました。年々参加者が減り、今年からはついに年一回のみの開催となってしまった寒中水泳大会ですが、運営委員会は伝統として今後も大会は開催していくとのことです。最後にニューエデントピックスです。ニューエデンで今一番注目されるものをご紹介いたします。昨日行方不明になっていたアイピロスさんが発見されました。マジックショーで行方不明となっていたマジシャンのアイピロスさんが王都ラプラスの路地裏で発見されたとのことです。アイピロスさんは脱出マジックショーの最中に行方不明になっていました。幸い怪我はなく、今は活動拠点であるゴートウルフに戻っているそうです。取材陣の、なぜ一日で遠く離れた王都に移動できたのか、これも手品なのか、という質問に対しては答えをもらえなかった模様です。以上、ここまでがニューエデンニュースでした。この後は交通情報をお伝えします。交通情報センターからお送りいたします。交通情報です。雨の影響で湖の水があふれ、湖畔の町の一部が浸水しました。水が引くまで町を通る道路の一部で馬車の通行が見合わせとなっております。湖畔の町からルノディアノへ向かう馬車は迂回路をご利用ください。現在その他の道路への影響は確認されていません。湖畔の町では湖に近い道路はできるだけ避けるよう注意してください。続けて週末の交通規制情報です。今週末ゴートウルフの町で開催される泥投げ祭りの影響で交通規制が敷かれる予定です。泥で馬車が汚れてしまうため、町のメインストリートを横断する道が一時規制されますが、汚れることを承諾する馬車の通行は許可されることになりました。運営委員会はトラブルを避けるため交通規制を敷く予定でしたが、記念に馬車で通行したいという意見が多く寄せられたため、それに応える形を取ったとのことです。週末は泥投げ大会で体を動かしてみてはいかがでしょうか。続きまして工事情報です。先ほどお伝えした湖畔の町の浸水で水没した橋の点検工事のため、来週以降3カ所の橋が通行止めとなる予定です。通行止めとなる橋は町の南側にある3つの橋で、水が引き次第点検工事に入り、問題がなければすぐにでも通行を再開するとのことです。以上、ここまでが交通情報のお知らせでした。この後は天気予報です。ここからはニューエデン各地の天気予報をお伝えしていきます。湖畔の町は
雨が続く予報となっていますが、それ以外の地域では大きな天候の乱れはありません。晴れ間が続き、今週末は絶好のお出かけ日和になりそうです。しかし、外洋で発生した嵐が勢力を保ったまま、ゆっくりと火山島の方に向かっている様子が確認できています。このままの進路ですと、沿岸部の週明けは大荒れの天気となりそうです。付近の住民の皆さんは、今後の予報に注意し、来週は無理な外出を控えるようにしてください。以上、ここまでが天気予報でした。続いては CM です。あー、急な通り雨。傘持ってきてないよ。突然の雨、困っちゃいますよね。折りたたみ傘でも普段から持ち歩くにはちょっと荷物になって不便。そんなあなたにこちらの商品をご紹介。魔力充填式超小型傘、マジックアンブレラ、通称マジブレラ。え、何これ。傘の形をしたストラップにしか見えないけど、こんなのでどうやって雨を防ぐの？使い方は簡単。雨が降ったら傘の持ち手部分を引く。すると頭上に直径80センチの魔力障壁が展開されます。あ、すごい。それにこんなに小さいなら荷物にもならない。家の鍵なんかと一緒にどこへでも持ち歩けるわ。付属の専用充電器を使えばマジックランプなどと同様にご家庭でも簡単に充電可能。完全に充電すれば魔力長持ちの連続10時間稼働。ぜひお買い求めください。以上、ここまではニューエデンニュース。提供はあなたをちょっと助けたいミルドットでした。